あのじいがそんなにずっと言うてくるならないって言ってくると思わんかったよ。で、なんで俺時代にしたかって言ったら、まあ、後で考えて別にそんなこと気にすることなかったんけど、まあ、免許証に傷つけたからとか、ひょっとしたら免停とかとか、そういうとかね、全治何週間ってなったら、免停とか、車運転の仕事やったから、その時は、車やばいと思って、勝手に会社にもやるのと、で、おっさんも、今回のあの中止だけで結構ですから、言うてはって、話を終わらせてしまった。あれあれあれ。ああ、上手に。しばらくしてから、何かやって言い出して。で、なるほど、なるほど。どこそこ向かいに来られへん。うん。向かいに来られへん。行かれへんから。これは。タクシー代、後で出してねとか。甘エビ。うん。甘エビ。はい。ここもずね。こんなことで。ええ、まあ。どっちが早く出して、どっちでもいいから。そのパクッと口入れて皮だけ出すね。皮を見せてください。尻尾を見せてください。カブと食べて尻尾どうでしたか。つるっていけましたか。甘い。すなよ。じゅーっと尻尾の方からじゅーっと前絞る。おお。ね。ほんでここ持って小をつけるから。うん。誰か。はい。前。うん。で。うん。甘い。おお。これを取りました。おお。もうこれそのまま。そのまんまお醤油にそばをつけてペロン。で、ここは尻尾、そこは顔、顔が入る声ね。顔出しなんですか。いや、あのちょっとそこは口が映せません。出てきたのがこれ。あー、見事に。どうですか皆さんの甘エビ食べましょう。ね、前もお父さん甘エビ抱えたときいいとこに見せるから。みんなここでやってや、みんなほら牛丼やらみんなの食べ方とか、ま、会社の方面からもほぼ強制やろ。どうしゃーだね。どうこれも俺せっかく買って、うん、家買ってくれてる。これは何ですか。オードブル。ここにもエビがある。さあ挑戦しよう。甘エビを剥いてみよう。何だっけ、ここをプリッと、あれちぎれた。ちぎれた。カブト帽子を脱ぐ感じだ。帽子を脱ぐ感じ。ガッとしたってこと。そこ持ったから反対。じゃあそこちゃう。頭いいね、頭あ、これは俺流の剥き方。頭が入ってる。当たんない。だからもっとやる。そして俺をこのつけて。醤油うん、いるだろうな。そこにいて。で、これを、ほぼ出てへんねんけど、失敗してんけど。どうしたんや、これを。え、何でもするの。2個出へんから。2個しか出てへんから。あららら。去年やったから、ここで散々来たやんか。尻尾絞んねん、こう。食べ方。ぐちゅっと絞んねん、ぐちゅっと、そう。絞って尻尾に身入ってたら意味ないねんけど、甘い。あれ、なんか入ってんやんか。入ってる。ちょっと、これ甘いよな。出ません。お母さんが。
出ません。どれ出てません。あらららららちょっと吸ったのに出なかったです。あらら一パックあるやん、この一人でペロって、うん、甘エビでした。